ネズミの糞飲んでいびき治したい。現代でもいびきって悩む人多いよね。江戸の女性もこれがちで悩んでたんだ。髪型を守るため高くて硬い箱枕で寝た。首が圧迫されていびきかく人が続出。そこで出た対策がマジでエグすぎる。なんとネズミの糞を真っ黒に焼く。それを粉々にして水で飲ませたんだ。絶対無理。今のいびき治療がいかに平和か。クリニックの最新治療って本当に神。みんなも実はいびきで悩んだりしてる。やばい民間療法知ってたら教えて。コメント欄で待ってるよ。